ますか。え、よっさん、よっさん、タクシー待ち、よっさん絡んで、よっさん絡んでよ。タクシー待ちです。タクシーこっちいないよ。いや、こっちそう。いや、こっちがなんか、じゃあ、ここ来ないよ、あんまり。ここなんかホテルのところで待ったんだけど、ちょっと歩かないと、そっち行こう。いや、そこで、そこで、うん、大丈夫。よっさんがタクシーがいないっつって。タクシーを探すよっさんっていう、うん、かわいいよ、ね、なんかシュールな絵だよね。配信外のリアルな感じがいいぞ。あ、タクシー来た。あー、違うか、うん、何してんの。タクシーを探してる。タクシーを探してる。え、恵比寿ジーパン。あ、これ恵比寿、これもう結構開け。え、よっさんジーパン恵比寿なの？よっさん聞いて。昔もらった。よっさん、俺もね、ジーパンリーバイス履けるようになったの。ヴィンテージ。あ、儲かってる。儲かってる。だってなんかさ、うん、税金の相談とかしたもん。うん、してる。え、よっさん税金対策とかもうリスターさんにやってもらってんの？うん、あの会社がやる。あー、そっか。すげえな。だから来年は。経費とか使っていかないと。でもあれじゃん、決済出してたじゃん。あ、出てる。ツイッターかなんかに。うまくいってるでしょ、従業員のワンワンが。今のところはまあうまくいってる。行きます。行きましょうか。行きましょうか。お疲れ様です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 。さあ、すいません、からにひばりどこ、ここ、うん、行きましょう。リーバイ3万、28,000円、税込み3万ぐらい、税込み3万ぐらい、うん、ザイロじゃなくて、予算も来てくれんの。予算食いましょう、一緒に。あともうちょっとタクシー出てくる。予算食いましょう。1,2,3,4,4,4,4,4。うん、ありがとね、お疲れ。映らないけど、うん、いいよ、いいよ。だいぶ映ってたな。うん、全然。また、うん、待ってるね、コメント。ごちそうさまでした。ありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いします。失礼します。はい、ありがとうございます。黒雪めっちゃ可愛い。うん。よっさんいるから。よっさん意外と背高いんだよな。俺よりでかいんだよ。はい、行くよ。はい。どこが空いてんだろう。おっさんと飯を食う。僕行きますか。リーバイス28,000円。ヴィンテージ。こっちがよっさんとか。うん、よっさん奥がいい。手前がいい。あ、じゃあ俺奥行くわ。あ、オッケーです。すいません。で、よっさん手前にします。リズムタッチ行きますもんね。おっさんと飯を食う日が来るの、ね、待ってるから、ね、あ、そうです、全然。あ、帰るだけだっけ。全然全然。あ、放送切ろうかな。祝電入ってるっぽいよ。祝電っぽいよ。祝電入ったら切るわ。即祝は切るわ。予算はあのソフトドリンクの方がいいですか。あ、俺ソフトドリンクでなんか水とかなんか。ほら。豆乳。まあ、豆乳。そう、ウーロン茶。ウーロン茶。あ、俺もウーロン茶。あ、コーラにしようか。コーラで。コーラで。コーラで。ウーロン茶。ウーロン茶。すいません。はい、ウーロン茶2つとコーラ2つ。ウーロン茶にコーラに。好きなの。あ、します。マグロ。マグロ。これ頼むスタイルだから、もう頼むスタイル。よっさん笑顔。よっさんと隣で並んでなんて考えられなかったからこんな機会が来るのかって久しぶりね。じゃあもう頼むスタイルでいきましょう。頼むスタイル、勝手に頼むスタイル。ガンガン行くスタイルで。すいません、お願いします。すいません、いいっすか。ネギトロ4ずついきます。ネギトロ4、ハマチ4、ハマチ4、俺納豆、
焼き、トロタクってあります？トロタクない。アワビ4、つぶ貝4、漬けマグロ漬け4、とりあえずその辺からいきますか。ああ、俺は神はダメだ。カンパチ、カンパチ、あ、中トロじゃ4、ホタテ4、カンパチ1、カンパチはいる？いる？あ、いや、全然おさ食えないもんないですか。え、俺は特にあのでもウニとイクラ、じゃあ4、イクラが好きじゃない。カンパチはそうなんですか。ウニイクラ、そう、ウニイクラが今茨城なの。珍しいな、一番高いやつが食べられないな。あ、俺コーラ、コーラあと2個、コーラ2個、コーラ1個、2個、あ、すいません、あ、すいません、あ、通風4とかないから。通風4とか糖尿なんですよ。なんで通風4。アナゴ食べる人。あ、いいですね。アナゴ食べる人。いいですね。いいですね。じゃあ4で。いらない？アナゴさん。パパパパってひまわりが迷子になってる。え、今日企画だったんですか。いやいや違う、今日はプライベート。プライベートで永井先生と会う仲間。いや、まあそうです、ね、すごいや、こっちに来てたんで。へえ。で誘われて。永井先生会ったことないもんな。まあ、人と絡まないですね。ヒカル君が絡んだパチスロの仕事で、パチスロのニコナラっていうのがチャンネルで、はいはいはい、あ、すみません、お、ありがとうございます。はい、素材です、どうぞ。醤油が、醤油です。あ、そら金梅さんが渡してたから、この前。金梅さんがめっちゃ考えてたよ。いや、でも金梅さんが本当にやばいよって言って、よっさん死んでるよって。健康診断。ありがとうございます。ありがとうございます。金梅さんとたまちゃん絡みで今やってます。ああ、確かに。それでかけてくれる。多分たまちゃんとよっさんの金梅さん。はい、ありがとうございます。早い。はい、よっさん。すごい。ああ、すいません。はい、じゃあ、ケーピー、ケーピー、お疲れ様です。お疲れ様です。すごいよね、プライベートで永井先生と予算の豪華すぎるでしょ。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。ケーピー、いただきます。いただきます。うまっ、うまっ。本館寿司とかやば、うん、うまっ、うまい、やばい。よっさんって配信何年目なんですか。もう俺、今年で7年目。長っ。俺やっと5年目入りました。うん、なるほど、なるほど。アドバイスくださいよ、5年目。でも昔からだけど、予算って人に興味ないっすよ。え、ない。他の配信者に興味ないっすよ。俺知ってるもん。ないないない。そんなことはないです。だって、自分がそこにならない配信者に絡みに行かないんだって。いや、元から私はあんまり、はい、人に絡むのが、はい、あるじゃないですか。うん、すいません。なるほどね。俺知ってんの、予算の、あれは。来たか、すげえ早い。はい。仕事がすごい。はい、ダメ、頼んでるから早いんだよ、もう。職人さんだ。納豆は綺麗ですね。納豆食べると思う。あ、俺食べたい。じゃあ2、マズさんはいらん。うん、うまっ。ダンボール浮気でしょ、それ。俺ね、よっさんのひまわりの味噌汁ガチの子がよっさん大好きすぎたんだけど、
なんか俺に惚れたっつって、よっさんを愛した女がなんか俺の囲いになって、一時期おっぱいの写メを送ってきた時があったんですよ。そう、そしたらよっさん、その子が暴露してたのが、よっさん T シャツは本当は10枚限定って言ってるけど20枚生産してるって、その子が暴露してそうかもしれない10枚限定だからって言ってたけど本当は20枚売ってる。そしたら多分30枚売ってるな。うん、30枚って20、そう、あれ10枚限定 T シャツじゃない、20枚1100。俺でも一番最初に見たのも一番好きだったのがよっさんだったかな、うん、ニコ生のあの、ね、俺だってよっさんと絡む、よっさんが俺がやるからみたいなのを、うん、あ、よっさん、はい、あと俺、うん、あ、俺もできる、あ、じゃあもう一個、すいません、シジミもう一個、俺もう一個、うん、いいよ、あ、ありがとうございますよ、あ、いいよ、もらうから、よっさんって元々ゲーム配信者だったんでしょ。俺ゲーム配信者でした、ね、ゲームやってたもんね、よっさんね、ずっと。でもその頃カスだったって聞いたよ、俺。あ、いや、誰だって最初カスだよ。まあね。え、でもなんでそのゲームから急にブレイクしたの。いや、いろんなことやったからね、あれ、6番に、はい、6番に行って、事件を、いろいろ事件を起こしたからね。へ、思い出に残ってる事件は、思い出に残ってる事件、6万事件かな、やっぱり。6万、6万超面白かったな。あー、6万、あれがやっぱ一番、はいはいはい、俺の中であの偽札のケースすっげえ面白かったんだけど、偽札でもあの放送中で行こうじゃないかな。ああ、確かに最初外ですもんね、うん、あれでもよく突っ張れたよね、俺アウトだと思ったもん、受けたでしょ、受けたと思いました、すげえ。よっさんかな、俺よっさんはなんかあのかわしてくゲーム、うん、と敵の攻撃をかわしてく RPG ゲームみたいな、なんだっけ、かわしてく RPG です、違う、なんだっけ、有名なやつっすよ、 RPG でかわしてくやつ、敵の攻撃をかわしてく RPG みたいな、レベル上げてくみたいな、あー、アクションゲームじゃない、アクションではないですけど、のをやってる時のよっさんの切り具合めちゃくちゃ面白かった、俺は超好きで、はい、で、部屋を掃除、明日は部屋を絶対掃除するみたいな、これうまそう、掃除するっつって絶対しないよっさんが超面白くて、ほら、お部屋ね、なんだろう、覚えてないな、うん、何のゲーム、サイレントヒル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 か、サイレントヒルでもやりましたね、昔な、え、めちゃくちゃ昔でしょ、やっぱりサイレントヒル3はそれを俺は見てたの、サイレントヒル、サイレントヒル、はい、動いてかわしてくやつだよね、サイレントヒルってね、うん、なんか、そんなゲームだったら気がする、それを俺は見てた、白岡さん、俺すげえヨッサンズの声してる、俺ヨッサンにめっちゃ怒ってたもん、てか俺ね、ヨッサンに言いたいことあって、はいはい、ヨッサン覚えてないかもしれないけど、はい、超ベロベロに酔っ払ってて部屋で、はい、で、俺はよって配信始めなかったよ、ど素人同棲だったよって叫んだんですよ女にも今はモテるしよ、小遣いももらえるしよって言った時に俺泣いたもん、本当にかっこいいと思う、全然覚えてない、覚えてないでしょ、覚えてないもん、そうベロンベロに酔っ払って吠えてたの、そのセリフがもう本音がすごくて泣いちゃった、俺食えなかったって本当に本当に画面見てかっけーって俺たまに言うよね、これよっさんの人生を配信が変えたんだ、なんだっけ、うん、いやすげえかっこよかった、あのよっさんは配信やってよかったよって叫んでて、俺は配信続けようと思ったもん、よっさんさ、あの、ニコ生本社とかですげえ可愛い女連れてたからね。やっとつけてない、ね、いや、いや、ほら、野田と会った時。うん。連れてないよ。俺はね、でもよっさんがその、うん、女の子を連れて歩くっていう前から、あれしたから、想像ができなくて、よっさんの代わりに女の子見ちゃう。よっさん見てるよ。当たり前じゃん。ヨッサンはレジェンド。マジ一番のレジェンドが多分、ね、作ったのがヨッサンと思ってるから。ああ、じゃあ。ヨッサンすごい。で、俺は見始めたの、うん、の中にヨッサンがいて、何この人みたいな。ニコニコ見始めて、アプリとかの前ずっと前、見始めて、パソコン、
俺デスクトップじゃなく一体型の武術のパソコンで見てた。ありましたよね。であのモニターとキーボード一緒のやつみたいなのあったんですよ。それで見始めて、俺うっさん何この人と思ってイライラしながらフロンティアモンスターハンターフロンティアやりながらサブで聞いて何なんだろうと思って。俺もスロット打つし、ニオさんもスロットがどんどんどんって言うから、あ面白いかなと思ったら怒るみたいなイライラする。俺はイライラみたいな。でもヨッサンはそのコメントに対して、みたいな楽しいんだよ。と思ってすごいなと思った。俺は見始めたの。ヨッサン。はい、アマビンの映像なくした。坂野くんゲーム配信多かったですよね。そうですね。なんかいい配信。クーガー。ま。ウニいくらも4つずついって。ウニいくら。あ、俺大丈夫。じゃあ3つ分かってしまう。3つずつ。うまっ。よっさんに初めて会ったのが暗黒とよっさんバーサスヒパノリーグのバザーやってますんでした。あの時に初めて俺がそうやった。あと和田さん協力してくれたんですね。協力なんかしてた。売名しに行ったんだよ。そうなんですよ。売名しに行っただけで。和田さん、スポンサーみたいな。あ、そうそうそう、思い出した。そうだ。そうですよね。もう、ゴロシさんが、そうだ。和田さんがなんか、いろいろやってくれたんですよ。通報対策で、あの、そう、店やってるから、あと個人事業主だから、あの、協賛入ってって言われて、協賛してたんだ。思い出した。上野かどうかって話した。うん。池袋だろったっけ。あ、池袋だな。うん。懐かしいですね。うん。マジレジェンドだからな、俺の中でヨッサンって。ヨッサンレジェンド。ひまわり強すぎません、ちょっと。ひまわりの、あの、硬い結束やめてもらっていいですか。他に配信回さないと、リスナーの閲覧を。何すか、なんか契約してるんですか、あの2、3千人ぐらい。予算的にはふわっちどうなの。俺ね、絶対予算来ると思ってた。うん。マジで。で、予言通りだった。ニコ生がバンになって、ふわっち来るって。なんでアフリカ捨てたの。いや、だから韓国のやつだろ。ああ、あの旅行のやつか。まあ、あれはひどいよね。アフリカもダメでしょ。もうダメでしょ。予算いなくなった。なんかいろんな国とかがもう全部一緒になっちゃった。はい、ありがとうございます。ウニ食べられないんですよね。あ、俺大丈夫です。はい、です。あ、アナゴ食いたいな。アナゴ食いください。アナゴに。予算アナゴ。あ、じゃあお願いします。アナゴ三で。アナゴは三で。はい。ハートありがとう。うん。お前の栄養は2回。先月どれぐらい稼いだの。うまっ、僕、ふわっで50。で、ステッカーとか全部込みで、80いったんですよ。生まれて初めて。もう超安いよかったんですよ。だ買いたいもん買って、食いたいもん食えるようになって。コーナーね。コーナー。新鮮で結構苦しんだ。僕、ふわっつるまで食えなかったんですよ。やっとっすよ。え、さんいくら。あ、俺大丈夫です。よし、あざーす。皆さん、なんか食べる？あと、あ、俺シーチキンが食ったね。うん。すまねえ、シーチキン。他は？他はもう、とりあえず、アナゴとシーチキン。え、でもね、俺思った。あのね、俺ね、これで風邪でいきます。あ、なるほど。これチェック。いや、だからこれで課長するから、しまっちゃうと分かんなくなる。あー、なるほど。よっさんさ、俺ね、マジでひろゆきさんと公式のやつあるの。あー、ありましたね。あれ見た時によっさんと野田の凄さ、あれで分かった。いや、あんま考えない。要はね、一緒にひな壇で座ってるけど、よっさんと野田がマイク持った瞬間に、
俺は感想で見てて、やべえわっつって、ひろゆきと番組やって盛り上げてるっつって、あれレベル違う。いや、酒飲んでやって、飲んでたわ。あの飲んでました最初は飲んでなかったんですけど、後半の議題、ありがとうございます。後半の議題からは、あの酒入ってた。あ、酒入ってたんだ、あれ。だから酒入ったから、めちゃくちゃ食べてた。いろんなこと言いたいし。俺ね、野田嫌いだったけど、野田すげえと思った、あれ。野田とヨッサンの掛け合い、めちゃめちゃ面白かったの。あれ、やばかったっすよね。公式雑談は。川崎洋平がまた、つまんねえんだよ、また。いや、川崎洋平いなかったよ。別の回でいた。あ、別の回でいた。別の回で。もう滑りまくってたの。あの人水からいなくなって、なんかちょっと、うん、なんであれ、なんか彼氏、彼女ができたの。いや、なんかね、女でね、大体ダメになるの、女と。で、よっさんがなんか発表してます、あの時に。なんで俺じゃねえんだばりに言ってて、妄想でめっちゃ荒れて。だってあの頃の1万人って予算普通だと思う。え、1万人全然普通ですよ。いや、まあそうです。だって俺が見てる時でザラに1万人、うん、これこれとかのレベルじゃない、今の追加数で言う。だから何もかよっさんは、いや、やんねえのにもみたいな。配信してるだけだから、つけてるだけだから。で、掃除したと思ったら段ボール1個ぐらい片付けて、ゴミちょっと一フルまとめて放りましたみたいな。それで1万8000人とか2万人誰に言ったっすか。みんなさ、酔っ払ってないよっさん、みんな初めてだから、スイッチ、配信者スイッチ完全にできてるよっさん。こんな感じだから、ね、めちゃめちゃいい人でしょ。俺がいつも言ってたよっさんは、あの配信者スイッチオンオフすごい激しいよって言ったこれだから、めちゃめちゃいい人だから。いや、めちゃめちゃいい人。ここはね、あのあれだよ、茨城。よっさんの家の近くの回転寿司や。はじめまして、ありがとうございます。なんかさ、ウニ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 、お腹いっぱいだとして、うん、さん、頼むなら頼んでいいですよ。あー、大丈夫です。もうちょっとお腹が、これも、これもう苦しい。俺もちょっと苦しめです。ネギトロをさ、食えるか食えないかの我慢限界ぐらいの感じ。うん、僕、配信やってる。やってない。やってないんですよ。吉田さん。だって、うん、俺が屋さん見てる子なんてグッズなんてなかったですもん、吉田さん。なかった、なかった。何にもない。なかった。まあ、そばで、グッズとか手でつける状態で。グッズとか売るとかじゃなく、出ちゃうね、わかんない。めっちゃ面白かったな、あの頃。あの頃の配信が一番面白かった。ゲーム配信、いや、リスナーと会うなんて考えられないことだったし。まあ、そうですね。リスナーと会う。なかなか。自分でやってて、稼げないから、親に怒られる。普通しかない。おっさん、LINE 教えてよ。あ、LINE、和野さん教えなかったお前。教えよう。ほんとですか。うん。QR コードいいですか。あ、もう全然大丈夫。これ出していい。いライン交換でしょ。うるさい。お前、フグを追ってもらったんですよ、カープ。え、マジですか。超うまいフグ。うん、そんな行きましょうよ。いいですか。本当ですか。うん、はい、まず直で行きたいです。うん、いや、めちゃめちゃうまかったですよ。行きます。行きましょう。あ、来て。あ、追加しました。これどうなんですか。QR コード止まってレジェンドよっさんって入れとこ。レジェンド、あ、これか、止まってかな。レジェンドよっさんに今俺スタンプ送ったんだ。あ、わかりました、ありがとうございます。
高橋っていう、はい、高橋っていう、はい、これなんだ、これ、はい、あ、了解です、うん、行きましょうよ、そっか、あ、もう全然賛成、俺暇ないです茨城、東京出てこれる、うん、東京どれくらい来るんですか、最近東京はでも、2週間に1回ぐらい来てる気がするなそんなに来てる、いや、なんかいろいろあってなんか、あれ、ここって禁煙でしたっけタバコって吸えませんあ、了解です外にあるありがとうございます頼むの頼みましたね、大丈夫ですか大丈夫です、もう腹いっぱいですちょろいと思ったらもうよっさんと結構絡みあるからあの結構ワルさんねちょっと苦手だったそう知ってる低燃費のことがあってそうそうそうあれはね低燃費あれがあるからワルさんちょっと苦手だった知ってる低燃費伝説だもんあと怖い怖い人だとずっと思って俺暴力系嫌ですってずっと言われてあそうそうそうちょっと怖そう全然違うのにそう。だから橋本君。アウトロー系みたいな。そうそう。あの配信図なんだから、だからよっさんが、いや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 みたいな、絶対配信で。俺アウトローないのに。そうだ、帽子も別々一緒。全部一緒。うん。そう。そう、低燃費を、低燃費に、あれ低燃費が言い出したんだよ。低燃費がよっさん引き出したら面白いです。やりすぎちゃった部分はあるんだけど。あの過去のことね。それは嫌いになるわな、あんなことあったらな。いや、でもね、低燃費は、ヨッサンの中で、伝説の回ですよね。あれ面白かった。あ、そう。まあ、見たい方はみんな面白かった。うんヨッサンのマジへこみ。横から別の部分にしましょう。俺、あれに関してはもう、よっさんにはあれですけど、腹抱えて笑いました。家の中で。俺、腹壊れんじゃねえかなぐらい。超面白かったな。懐かしいな。あれ何年も、もう2、3年前ですよね。あと結構前。もう、ね、2年、3年ちょい前ぐらいじゃないですか。3年ぐらい前。懐かしい。しかもそこですもんね、現場。バリアンで、ね、そう、カラオケそこの、そうそう、バリアンだっけ、なんだっけ、パセラだ。で、その前のヨッサンの女関係で、俺見始めた当初で、なんだっけ、誰だっけかな。なんかヨッサンが電話して、バッチバチに怒ってて。ほんとバカだ。あ、そうだ、そうだ、それで俺は、ヨッサンってすげえなと思って、こんな、何やってんのかな、みたいな。誰ももう泥酔してて。ベロンベロでヨッサン。コトカとヨッサンの喧嘩とか超面白いんだ。知らないんだけど、それ。えあの、コトカがなんか男つり吸い込んでて。で、伝説の神から。騙されたんだ。コトカ。あれさ、ネタじゃなくて本気で言ってるぞ。なんでそんなピュアなの？えいや、好きになっちゃうんですよ。で、好きになったから、それそのセリフで好きになったから俺は、みたいな。を言い出して、ヨッサン大丈夫なのかってみんながコメントしてないから、コメントするなとかってヨッサンが。悲しくなるからとかって言って怒って、俺超あれ笑いが起きたな。懐かしいな。懐かしいな。その頃に戻れば配信感が全員面白かったもん。ニコ生感ないっすよね、最近。詳しさが、ね、変わってきてますよね。ニコ生もやる人めっちゃってるんだ。だってもうダメでしょ。囲われすぎてね、ぬるいでしょ、ふわっつい。いや別にそんなことはないですよ。ただ、フワッチャーなんかもう、その言いたいこととかも言えないじゃん、バンダルの世界から。だからもう完全にそのビジネスと割り切ってやるしかないよ。ニコ生の嘘なんてね。そう、だからニコ生はもう完全に遊びと。遊びの場と。遊びの場はニコ生。ビジネスは、金稼ぐにはフワッチャーね。完全にもう住み分けしちゃってるから。他の配信サイトやんの？ニコ生ってすごかったっすもんね。やらないね。来てるでしょ、でも。ぶっちゃけ、今、俺も来てんの。いや、俺は多分来ても行かない。嘘。他行かない。行かないし、行ったらもうよっさんじゃなくなるもん。今の良かったな。フワッチャービジネス。名言でしょ。そうっすね。行きますか。はい、っす。ごちそうさまです。ありがとうございます。ごちそうさまです。あ、いいですか。すみません。カー君、ありがとうございます。カー君、ありがとうございます。またカー君にごちそうになってしまった。全部出してもらった。
ハークンさんとドレさんのリスナーさんに全部出していただいた。あんたドレさんリスナー、今日はドレさんのオフ会だったの。あ、そうだ、オフ会やってたさっき。そう、そしたら爆速パコったんだよ今日それでずっと切れてて、みんなで愚痴りに来てた。え、なに、爆速とドレさんがパコったの。そうマジっすか。あの人誰くのやるんだよな。そう、関慎吾ともやったね、あれ。え、爆速、はい、え、爆速って関慎吾とパコってんの。なんか言ってましたよ、なんか。やば、情報がまた漏れてきた。爆速情報がまた漏れてきた。なんか今のリアルだろ。関慎吾と爆走って繋がってたの。いや、あの、まだ配信やってたんだね。いや、なんか戻ってきそうですね。ありがとうございます。カクン、ごちそうさまです。すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。ねえ、カクンにすごいいつもたくさんごちそうになってて。爆走やべえな、マジで。ごちそうさまでーす。どうも、ごちそうさまでーす。もう、あの子かわいいな。よっさんに支払いをさせろって言ってる。競馬18万買ってる。初めて聞いたな。でもなんかリアルだよね、その情報ね。かくんさん、かくんごちそうさま、かくんさん。全然全然。あざーす。全然。うん。みんなかくんごちそうさまって書いて。予算タクシー見つかる？いや、あのホテル明日泊まっとった。あ、大丈夫？予算ありがとう、絡んでくれて。ありがとうございました。うん、今後ともよろしくお願いします。また連絡よろしくお願いします。ゆっくり、はい、こっちでまたちょっと東京とかあの、いつも連絡ください。本当に？はい、もう全然。予算ガンガン連絡してください。競馬とか来る気あ、ありがとうございます。どうでもないです、どうでもないです。3とかやめてください。あの、年下なんで僕。よし。じゃあ、お疲れ様です。お疲れ様です。よかった、今日は。ありがとう。あ、本当、ありがとうございます。本当、ありがとうございました。ありがとうございました。また。また、よろしくお願いします。よし。いや、でもレジェンドだよな。レジェンド。だって配信で、あそこの体になって。これ、あの、ひまわり用の、ひまわりの岐阜用。ひまわりに岐阜を与えないといけないから、自負作りたいからね、ひまわりは。だってでも配信であそこまでなって、配信やってあそこまでなって。そうっすよ。最強かよ。恵比寿の G 版入ってるから。これはお約束だから、これはよっさんと絡んだらこれをやらないといけない、うん、これはね、みんな見たい、うん、タクシーなの俺。うん、時間かかるな、よっさん、やっぱ。くっそ面白いな。フェードアウトしてく、よっさんで。あれだけで面白いって、よっさん。ずるい、ずるいっすよ。うん。いや、すごいな。なんか、よっさんが、こう、よっさんと寿司を食う日が来るのかっていう、ね、普通に。すごいことっすね。うん、すごい。かくん、ありがとう、ほんと。いや、タクシー乗り場に行ったんだよ。戻ってくるかもしれない。ホテルのタクシー乗り場に行ったの。じゃあ、そこに泊まってんじゃないの？うん。今から帰るって。タクシーで、あの、本当に、一回歩いたことあるんですよ。新宿駅からここに来るまで。何分かかったかな？ 30 分くらいかかったんですよ。そう。だからタクシー乗るっつって。乗る？カクありがとね。どうも、ありがとうございます。うん。カクお疲れ、ごちそうさま。いつもありがとう。ういっす。ういっす。ごちそうさまです。今も電車で帰ります。あ、お疲れ様です。ありがとうございます。かくんありがとう。おやすみ。失礼します。おやすみなさい。うん。うん。ごちそうさまです。ありがとうございます。うん。よいしょ。いやー、ありがたい。全部出してくれたよ、かーくんが。かーくんとドレさんのリスナーさんが全部出してくれた。うん。ありがとうございます。どうする？次枠行く？次枠見たい人手挙げて。次枠やります？いや、よっさんと飯食ってたんだよ、今。ゆうこ。うん。よっさんと飯食った。次枠欲しい人いたらやりますよ。どうする？行くか、じゃあ。行こう行こう。じゃあ、ぜひフォローしてください。皆さん、ワードです。長時間見てくれてありがとうね、みんな。次枠行こう。いや、よかった。超レアな放送でしょ。超絡み、ね。よっさんかーくんに、いや、違う違う、お酒入ってない。あ、よっさんとかーくんが話してる。よっさんとかーくんがホテルで話してる。じゃあ次役行きます。ぜひフォローしてください、次役見てくれる方。
ありがとうございます。次枠いきます。ひまわりの皆さんもありがとう。フォローありがとう、みんな。フォローありがとう。次枠いこう。うん。うん。次枠何やろうかな。お疲れっす。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう。